はい、どうも、よりぴーです。久しぶりにパワープロアプリをやっていきます。今日は、新しくできた新モード、パワークエ、救援等をやっていきます。救援等、こんな気候の島群、果物の生産や漁業が盛ん。この島で開催された大会では、全国の猛者が集う。俺もその舞台へ。柿沼、爽やかな太陽、熱い声援。勝利への栄光とは、なんぞや。のはずが、のはずが、のはずが。なんなんこれ。人生かけた最終決戦に。ここに至るまでの長い道のり。始まりはそう、あの日。なんなんですかね。あれ、なんだったっけ。救援と、なかなか始まんねえな。どうも、わーちゃんです。パークインにようこそおいでくださいました。パークインはチームを強化しながら優勝を目指すモードです。さまざまなミッションを達成すると、 SR ガチャ券や PR 大丈夫博士等の豪華報酬を獲得できますよ。それでは画面下のクエストボタンをタップし、パワークエを開始してください。はい。あ、ちなみにですが、詳細の説明は画面右上の取り方ボタンをタップすれば確認することができます。はいはい。一番上のクエストを選択しましょう。救援隊。さあ、パワークエの始まりだ。画面右下の始めるボタンをタップしてみて。あ、もうタップしたっけ。まだ。クエスト開始しますと。救援等金会。これで参加者物資の人は最後ね。大会中この辺救助も使われますので、まだその対応やめ、僕だと縦端の声どんなのか分かんねえよ。そうですね、続いたぞ。それを見ろ。わお、さらに結構話長いな。救援大会シーズンを駆け抜けですか。どちら様。あれ、これ清水アナか。清水アナの場合にはちょっと年上すぎる。キウンドってどこの島なんだろう。結局淡路島なのかな。イカリ兄弟、優秀候補の一つ。アークスキダゲストのバッテリーだ。全国の強豪校。え、うちみたいな弱小校って何。このパワフル高校。あ、クラコ監督になってるし。俺を呼ぶ声が。若松。早。並木先輩？そうなの。え、対戦相手ラズベリー君。ガン左に打ちました。このアルファベットのスイッチはチーム強さ。あ、最後に待ち構えて敵チームに勝利するためにそういったかね。
明しますフード選手が経験値を影響しているよって。え、監督なの。で、これ1個ずつ進むって書けないかもしれない。パワーが固めて大きい。あ、固めて。え、そうなんだ。とりあえずニキャラを鍛えた方がいいのかなっていう感じだけど、っていうのが多分、そう。思うとかあんまあれな気がするけど、思うとかどうでもいい感じになってきたするんだけど、まあいいか。これが契約書か。あ、またあれ、え、選べねえ。あ、っていうかネットが落ちたのか。じゃあ、いきなり1号発生。でも、あんま強さ的に変わんないんだけど。あ、そういうのも強いでしょうね。これで終わりな。え、あとで言ったね。そう、正しいようにね。フラコチームが強い。え、なんかもう勝利は確定してるみたいな。やばい、なんで騒いでんの。全然入るのな。あ、そうだ。あ、勝利。え、もう次はいいの。これ食べ飽きの筋肉症。あ、そう、熟練です。エリアに始まりに挑みます。進めてチーム強くしてやるよ。ダンスが全部なった。現象の動きは変化しないようにぞ。え、こっちしかやべない。Thank you.
めっちゃできそうだ。これは21 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 え、ちょっと待って、クエストってこういうことなのかな。これクエストというのか、これをクエストというのかな。いや、クエストって何なんだ。背中押さえ、背中押さえ、あ、そんなに強いイメージはないんけど、まあ最下位よりはいいのかな。何高校なんですかね。何
そうっすね。あ、何もしなくてもらって。終わってもらった。エンディング。あ、これでクイズクリア。あ、どこ。そうなんだ。なるほど。セカンド。ミッション。何もしないんけどな。こんなんでパーちゃんの餌もらっていいんだ。いや、とりあえずパークへ一回クリアしました。というわけで終わりたいと思います。ではまた。